ざいます。いやー、今起きた。さっき目薬さします。ワーペンです。5分前に起きました。眠たい。声が出ない。寝起きは声が出ないのでお許しください。ちょっとその一線だけ梶原行きます。ワーペンです。くしゃみが思った以上に寝起きの声で嫌ですか？おはぺんです。声がカスカスだ。声が出ない。困ったもんだ。こりゃ困った。